ポピュラー、ボブスレー。佐々木さん、佐々木さん回ってますけど、佐々木さん、はい、ちょっと私今発音アクセント勉強しましたよ。本当ですか。いや勉強熱心なのはいいんですけど、あのまた動画のお時間が来ましたので、そうですね。ええ、ぜひインタビュー答えていただけたらと思うんですが、はい、お願いします。はい、今日3回目終わりまして、はいはい、どうですか。うん、こう水戸の街並みにこう結構見慣れてきまして、おうおう、IBS に来るまでの道も、はい、ええ、そろそろこうアンテナが見えてくるのかなっていうのが分かってきました。なるほど。こう道順が分かってきたというような感じですか。そうですね、はい、水戸の街並みどうですか、見てて、うん、秋田に通じる、私の故郷の秋田に通じるところもありつつ、はいはい、でもやっぱ都会ですね。そうですか。水戸都会ですよね、茨城の。一応県庁所在地ではあるんですけど、ね、うん、でもあんまりこうそんなに栄えてないというか。そうなんですか、うん、そうなのか。でも私いつも花ラジを撮った後に、はいはい、駅ビルの中で、はいはい、いろいろ食べ物を買ったりして帰るのが大好きです。はいはい、なんかお金をなんかすごく茨城に落として帰っています。ありがとうございます。これショッピングセンターで言えばイーアスにも出演いただいて、ね、はいはいはい、はい、どうでした、イーアス。イーアスすごい良かったです。なんか、はい、もしなんか良かったらなんか今度必ずも公開生放送とか、あそこのね、イーアスのアイスタジオあそこ出てきたらちょっと進撃しますか。あそこに進撃したいです。進撃したいですね。もうね、さ、素敵なお店がいっぱいあって、しかもそう、はい、ちょうど進撃で言うと、進撃のガシャポンを私やってたんですけど、はいはい、それ400円もするやつなんですよ、はいはい、100円でもそんなに持ってないじゃないですか。何回か回しててなくなっちゃって、はい、で、溶岩液が壊れてたんですよ。したら、はいはいはい、向かいの店の、ええ、化粧品屋さんに、はい、すいません、両替機あるとこ知りませんかって聞きに行ったら、うん、その化粧品屋さんなのに両替してくださって、うん、これでガシャポンやってくださいって言ってください。もうね、茨城の人いない人と思って。うわ、すごいですね。でももうガシャポンやるのバレてますね。はい、そうですね。そっからまっすぐに向かってきたので。でもおかげで、リヴァ兵長をちゃんとゲットできました。兵長ゲットしましたか、はい、やっぱ佐々木さんも兵長好きですか。やっぱ兵長かっこいいですよね。なんだかんだ言ってやっぱり S のとこがいいですよね。みんなそう言いますよね、やっぱりね。そうですね。こう見下した感じがすごく、見下されたり蹴られたりね、兵長になら許されるっていうね。いいですね。それでこそまあ兵長ですね。そうです、はい、そうです、そうです。ございます。厳しさの中に優しさがあり、はい、わ、うん、かりました。じゃあまたちょっとリスナーに向けてメッセージお願いします。はい、花ラジ聞いていただいているでしょうか。こうもうもっとね、もっと回を重ねて、私のカミカミとあのとすごくの多様がどんどんなくなっていって、でもそう、さっき言ったみたいに、こう公開生放送とかだったり、皆さんとこう本当に間近で面と向かってトークができる機会も狙いつつ頑張ってアクセント勉強して間違えないように頑張りたいと思います。これからもぜひ花ラジ応援してください。よろしくお願いします。ありがとうございました。決まった。